皆さんおはようございます。衆議院議員の原口和郎です。朝のご挨拶 B です。これスーパートレニアカタリーナ地植えしてるとですね、どこまでも伸びますね。すごい生育旺盛です。これちょっともうこんだけでかくなったんで地面に放ってあげます。でこれここを埋めとくとですね、ここはあの土にここからまた根が出るらしいんで、まあ、バンバン広げて、でスーパーアリサムはうちはちょっとダメでしたね。全部溶けてなくなってますもんね。もうじきパンジービオラのあの時になりますけども、やっぱりこう夏は乾燥に強く、こう咲いて美しいこのポーチラカですね。ポーチラカはいいですね。クリスマスローズもちょっと上から花のあれが垂れてきて結構厳しい環境ですけど、端っこで増やすんじゃなくてですね、これを地植えして、そしてここから栄養を取りながら根っこを生やすですね。クレマチスでもそれやろうとしたんですけど、ちょっと失敗しましたね。いろんなのがそれできるみたいで、スーパートレニアはこれカタリーナ、綺麗な青ですね。お、トンボだ。今日の応援団来ましたね。ほら応援団どっか行きました。家にヤモリがいっぱい入ってですね、結構いろんな虫を食べてくれてるんで、あれ可愛いんですよね。ヤモリは大丈夫なんですけど、ヘビがダメで、もうまあでもこの頃ヘビおらんですね。どこ行ったか。でその女性蔑視のカルトに支配された国ってとんでもないですよね。でそういうのが日本の放送とかにも現れてるんじゃないかなって前にも申し上げましたけども、海外から日本に来てテレビを見るといつも私友人からまだこうじゃないかって、こんな公共の電波でセクハラパワハラまがいのことを流してていいのかって、基準が甘くないかってよく言われるんですね。で今あの本当に反日カルトという言葉がよく出てきますけども、家庭を大事にとか言ってるけども、その実は女性蔑視でなんていう話はもうとても容認できませんね。あの五ノ井さんが勇気ある訴えをされて、まあ、これまで無視をされてきた厳正な調査と処分、そして謝罪を求めておられますけども、閉鎖された組織、これ自衛隊だけじゃないですね、警察からもですね訴えがありました。それから消防ですね、私総務省消防庁を所管する大臣でしたけど、あの消防職員の団結権を認めようと大臣の時したら邪魔したものがいますもんね。今でもよく覚えてます。あの邪魔したもののその後ろ側をもう一回見てみたいと思いますね。野党共闘を邪魔してる人たちもその実は反日カルトとつながってたんじゃないかってさっき友人がメッセージをくれましたけども、まあわからんです。もうどっからどこまでがあれなのかっていうのもわからん状態なんで、ちょっとよほどのその立法をしない限りこれはうやむやのまま、もう今開き直ってあの関係たたんとか言ってるのも いるじゃないですか。言ってる人もこれは危ないと思いますよ。このまま行くと有田さんとか本当にこう
命の危険さえ感じた時があるっておっしゃって、まあ、私も国会人面をやってた時に実際にですね、これはこの団体ではないですよ、正体不明の脅しみたいのが来ました。まあ、国会議員ですからそういうのは鼻から覚悟してるわけですけど、それにしても正体がわからん潜ってるっていうのはですね、もうとんでもない話だと思います。さっき他の政党のですね、まあ驚くべきセクハラの告発がありましたけども、国会議員の資格ないですね。なんかもう身の毛がよだちますね。その見てたり聞いてたりするだけで身の毛がよだつんで、実際に被害に遭った方がどんだけ恐ろしかったか、どんだけおぞましかったか、それを考えると PTSD 心的外傷も含めてですね、特段の支援措置が必要だと思うし、これこそ立法が必要だと思いますね。でそれをセクハラパワハラ性被害を訴えられた方もそれを放置したりっていうのはありえないんですね。私も政党の県連や総支部っていうものを率いてますから、組織を率いてますから、自分の組織の中でもそういったものは決して許されない、絶対に許さんという厳正な姿勢でですね臨んでいるわけですけども、その女性、特にですね女性に対するこの性被害っていうものがなぜこんだけ放置をされ泣き寝入りをしなきゃいけないのか、まあ、この頃その逆もあるんですよね。男性の性被害っていうのも少なからずあります。だからでそれをこう泣き寝入りさせていく風土、防衛省が浜田靖一大臣の下で特別監察、特別防衛監察ですね、これ例の日報の時にやった記憶がありますけども、日報問題、特別防衛監察となれば徹底的な調査に入るんだと思います。でそういうそのパワハラをセクハラを放置してしまう組織っていうのは腐っていくんですよね。それでもって国家を守れませんよ。一人を守れなくてどうして国家を守れますか、どうして国民を守れますか。彼らが言ってる国防がですね、口先だけの国防であるということが明らかになってるわけで、これご覧になりますか、クレマチスのプリンセスダイアナですね。プリンセスダイアナ、これ下を取って写してあげようと思ったらもう下まで根が張ってるんで、もうこのままここにいてもらいます。話がちょっとずれてきましたけども、皆さんで応援をしてあげてください。そして応援だけじゃなくてですね、国会はこの一人の方の勇気にしっかりと答えなきゃいけない。で今までどうしてそういったものも、まさには決算行政監視ですから、決算行政監視、国会としてもですね特段の役割が求められている、責任が求められているというふうなことを皆さんと確認をしていきたいと思います。さて今日はいくつか選対委員長、大串選対委員長がですね各自治体に公認推薦を、加速するんだと言ってました。佐賀県連としても特に佐賀2区は一人の公認候補もいないんで、しっかりと佐賀1区、私の佐賀1区もそうですけども候補者擁立を頑張れるように今日も県連の幹部と
話し合っていきます。まあ昨日の空とは全く違う空ですね。こんなに綺麗な青空です。ただどうぞまだ不安定なところはございます。くれぐれも気をつけてください。あるいは雨で地盤が緩んでいるところもあると思います。お気をつけになってください。それじゃあどうぞ良い一日を。私はこの後オートミールしか食べなかったんで、オートミールで子供が毎朝そのオートミールを食べてるんで、どんなもんか今日拝借して食べました。かつてもう大嫌いだったオートミール、いやー今そんなにまずくないですね。フルーツを添えて牛乳を入れて、そしてまあ若干の蜂蜜を乗っけて食べたら結構うまいですね。プロテインよりいいかもわからん。繊維が豊富であれなんだそうですね、オートミール。じゃあ太陽、夜ね眠れないって辛いですよね本当に。だけど何回も言いますけど、こうやって太陽を浴びる、体の中のその体内時計っていうサーカディアンリズムっていうんですけど、それをこう呼び戻す、食べる時間を一定にするとまた違うらしいですね。病院の中で太陽を触れられない方のために今日の朝日です。じゃあどうぞ良い一日を。最後は何にするかな。これも買った、スーパートレニアカタリーナピンクリバー。いやーこれ肥料のこの入れ方、もうちょっと肥料負けしてる。すぐこれはあれしてあげないと、いくらなんでも無謀すぎますね。では良い一日を。ジャック・カルティエ。ではありがとうございました。